朝の6時に寝て4時に起きるっていう生活を繰り返しているどうも私です。そういう人いない?そういう人いないっていうかさ、平日は普通に過ごしてるけど、休日に入った瞬間に急にもう圧倒的安心感で解放されて、もうなんていうの、生活がもうごちゃごちゃになるみたいな、そういうケースない?そういう人いない?そういう人いたら目の前で挙手してほしい。はいって、はいって挙手してほしい。あー親が見てる、恥ずかしいねって。何言いたいんだ私は。よくわかんないが深夜テンションだ、許せ。そう。そう、深夜テンションなんだけど、深夜なんだけど深夜じゃないんだよ。そう。休みの期間だから実質1時2時はまだ深夜じゃないんだよ。じゃあ深夜ってどこなんだろう?深夜どこか、深夜どこかって言われたらちょっとわかんねえ。ないんじゃない?多分。危ね。何気に危ない。ちょっと、貴様らのコインを銭ゲワしてやる。ちょっとダメか?回収できなかったが。まあ、200cc。よく見たら 200cc じゃん、これ。やばすんぎなんだが。200cc だったら、もうこれ、キノコで、その電話ちょっと想定外だが、まあ問題ないとして。生活が狂ってるとね、やっぱニキビとかができやすいとかそういうのよく聞くけどね。直せないんですよね。そういうの上がっててもやっぱね、生活ってやっぱ、直せないんですよって言ったら今、母親からの天罰の雷を食らったような気分になったな。やっぱダメなんか。ちょっとすいませんね、雷管理してるお方。もしかしたらあれやかもしれないな。今、雷を打った人がもしかしたら現役の主婦の人で。あんたそんなことはね、ふかちゃんってよくないわよって、私みたいになるわよみたいな、そういうことね、陰で言っていた可能性がある。もしかしたらそういう可能性もあるから、ちょっとその人の名誉のためにもね、俺はちゃんとゴールしないといけないんだ。ちゃんとしっかりゴール、1早すぎんだが、早すぎんだが、勇気のダブル交換できない。おっと、これは、シングルで、自ら、ジャンプして、せいっ、いい感じじゃねえか、よくわかんないけど。なんか過去らスルーした、これも母親の運命力か、謎の運命力感じんだ。てか1位ほんでクッパだからもう実質俺1位でいい?ツイッターは見始めるとなぜ2時間以上経過してしまうのかっていう討論を1時間かけて討論したい。友達と。てか討論した。した気がする。似たような討論した気がするわ。なんだろうね。なんか情報を得たいってわけじゃないんだよ。そう、そんな明確な目的がないもの。なんか、ぼーっとして安心してできるような行動みたいなね、そういうのにね、人間惹かれがちなんだよ。絶対無駄な時間なんだよ。最低限、何分情報を得ようとかそういう許容範囲を圧倒的に超えた2時間という時間。なんかね、見ちゃうよね。なんだろうね、この魔力はね、やることがあるとかね、課題とか勉強とかあるとか、何かしら、やりたいことがある。趣味もそうだ。趣味もやりたいことがあるとかそういうのもあるかもしれないけど、なんか覗いてしまうね。魔力だよ、あれは。もうね、いや、まあ、ただね、せめて見てる分にはまだいいのかもしれない。つぶやくのも時間かかるから、まあいいか。人の争いを見てる時間っていうね、最もね、下劣な時間がね、それに関するかかった時間がね、やはり最も下劣だと私そう思うんですね。多少はいいのかもしれないけどね、なんかね、ズブッとね、自分の意見とか持てない人とかね、そういうの見ちゃうとね、やっぱり、ムキーって猿のようになっちゃうっていうね、叩かれるかな、なんて。そんな恐れることはない。なぜなら深夜テンションだから。深夜テンションは何度も許されるわけではない。わけではないが自分ではそう思っているっていうわけでもないんだけど、なんかしらね、何かしらタグが外れる。おっと、さっきの実質1位の人だ。実質1位の人はコアラ持ってんな。おっと、危ねえな。あんたバナナ、怖え。これはちょっと抜かしきっちゃった方がいいかもしれないね。はい。抜かしきっちゃおう。さーて、この、状況は結構いい状況だよ。ダブル交換していいよね、これ。はい。おー、ナイス!いいんじゃないですか?でも、このキノコどう使おうか。それは論外よ。それは論外ないよ。はい。なかなか、なかなか、復活しない。あの緑コーラ食らいそう。やめて。すぐ食らいそう。お前、やめて。なんということだ。ダブル回収。まだ間に合うな。まだ間に合う。俺にはまだ間に合う。こそ、スターというアイテムがあれば。そう、間に合うね。サンダー降ってきてるわ。サンダー降ってきてて、この順位で、この状況ってことは、そう、そのつまり、お察しの通り、おしまいでございます。マリオカートのさ、コースの中で一番センスあるのって俺、ネオクッパシティだと思うんだよね。なんでミュートシティの前でそれを言ってるかっていうと、さっきネオクッパシティが候補にあって、自分で選んだからなんだけど、あのステージほど感動したステージって、金輪際ないんじゃないか、正直。度肝抜かれたな、なんかな。なんであんな近未来をかっこよくできるのかね。で、雨を降らせるセンスね。ネオクッパシティ作った運営陣にはほんと敬意表したい。個人的にはそう思う。まあここはミュートシティで全然違うんだけど。ミュートシティでここってどこなんの?宇宙、失
礼しました。ちょっと変な声が出ちゃったね。出ちゃいましたが、一旦コイン10枚にして、これどうしようか。一旦貴様の加速をもらって、これショートカットしちゃっていいかな。しちゃうか。しちゃいましょう。このままグイーンって行くやつ、200cc だと速いかもしれないけど、150でも過信してやる男。速いのか？なんか、速くなってないけど、なんか、ウルトラミーターボを構えたまま走ってんの、なんか、速くなってそうですごい気分がいいっていう問題ね。あー、ちょっと、きつい。きつい展開だ。また悪い字だよ。また悪い字かって言われるくらいね、前ルイージがね、全面を走ってるわけだよ。出た。この赤コーラのやつ。赤コーラのやつさ、自分に来なければさ、センサー来ないでほしいって思わない？あれってなんで、他人がやってても、くんのか、ちょっと待ってくれよ。お前、俺のだよ、俺の。危ないわ。これギリショートカットできる説押してくわ。神。押してく。これは、オッケー。普通にやっちゃおうか。バックンフラワーの使い道が限りなくなくて困っているが、前面があんだけ、もう、バチコリいっちゃってんだったらもうガンガンいっちゃっていいでしょう。おい、くらえ。よし。これで後ろを排除した。お前も食え。ちょっとさ、食いって一瞬止まってゲスを食うシーンいいよね。なんか、あ、見つけた、食え、食おうみたいなね、そういう感じ。なんか、感じるよね、そういうの。おっと、神スナイプ。これこそ神スナイプ。追撃の緑コーラ。一個は護身用ね。これでも、ニスクしたいけど、ニスクできない人間なんで、ちょっと一旦回避してて、そこからの悲劇。いや、そこからの悲劇とかいらないよ。いらんのよ。よっしゃ、来た。お前が悲劇じゃ。お前が悲劇じゃ。間に合え。赤コーラ三人衆。赤コーラ三人衆を連れてきたよ。何の意味もなかったよ。神コースその2が来たな。っていうのはあくまで世間的な評価であって、私は別にそうは思わないんだけど。なんでこれがそんなに神コースなのかっていうね、疑惑ね。割り子は神子と、よく言われてるのか？どのぐらいで言われてるのかわかんないけど、なんか俺はそう知ったね。なんだろうね、このコース。なぜそんなに人気なのかわかんないけど、とりあえず割り子の財力が意外とエグいってことはわかった。どの財力だよってね。そう考えたらクッパキャッスルってあれやばいのか。あれって、そっか、毎作、大量の金をあって出して、必ず自分のギミックを用意するっていうね、なかなかすごいよね。なんか、権力者、なんだろうね。自信満々な権力者っぽくていいよね、クッパキャッスルって。そういうの。お前ね、おっと危ねえな、お前。骨クッパに飛ばされたら、俺が、えって言ってたとこだよね。さて、これ、トリプルキノコ。おっと、危険なもん持ってんな。どうやってファイヤーボールをキングテイサーが持ってんのかっていうの突っ込まない方がいいだろうな。ちょっと待ってくれ、一旦回避。まだ持ってる？まだ持ってる？持ってなかった。持ってないんかい。お、そんなこと言ったらテイサーに取られたわ。たたりじゃ、たたり。テイサーのたたり。世の中の幽霊で全部テイサーだったらね、怖がる心配ないと思うんだけどね。そしたらホラー番組なくなっちゃうか。ホラー番組なくなっちゃうかもしれないけど、そこはちょっと方針変えて、テイサーの、なんか、なんていう、テイサーのショッピングじゃないけど、なんていうの、クッキングコーナーみたいな、そういうの作って、まずは生卵を持ってきますって言って、持った瞬間に冷体だから持てずに、え？パリン？って言われて、NHK みたいにテレサのクッキング、シューみたいな感じで終わる。1分番組あってもいいと思うんだよね。多分第1回で終わると思うけど。多分第1回は視聴率取れると思うけど、第2回で味しめてやったら多分ね、視聴率3分の1に落ちてる。確定で間違いない。え？あ、出た！この食らった詐欺ね。オレオレ詐欺と同じぐらい同等の価値があるぐらい最低の。食らったと見せかけて、でもコインだけ落としてくれるから、まだマシかもしんない。そしたらもう、モーションなしでコインだけポッて出してくんねえかな。そしたらもう矛盾してんのかな。よくわかんないことになってるから、最下位がやばすぎる。だから最下位はやばすぎるから最下位は見ない。俺は前だけを見続ける。1位がえなんじゃないかな。1位がえだったら俺は最後えって言って終わるしかないんだよな。えって言って動画終わるかもしんないっていうね。そんな恐怖にすらある。さあ、後ろに投げていく。来た！来たぞ！チャンスが来たぞ！あ、コーラ！どうする？どうする？来た！お願いくれ！間に合え！間に合ってくれ！間に合った？間に合ってね。落ちたあいつもしかして落ちてね、落ちてねえのかい。まあ、2位だから安心した。2位を取ったが、これワンツーフィニッシュっていうことで、ね、そういうことだよね。これでもあいつが1位だったら、え、じゃないんかい。